いっちゃよろしく。ちょっと時間くれな。アビリティ変更だ。了解っす。大丈夫だって。よろしく頼むよ。よし来た。召喚獣を選ぶクポン。一気に決める。助かっフォロた。ーよろしく。よろしく。助け出しするぜ。助け出しするぜ。手伝ってくれ。助かるっす。よし行けるぞ。了解っす。よし来た。助かった。よろしく頼むよ。ちょっと休憩。よろしく。さあ皆さん、働いてもらいますわよ。速攻で倒してやる。おう、よろしくな。ありがとう。助かった。このまま突っ走るぞ。召喚だ。ダイヤモンドダストシバ。ごめん助かるっす。撃開始。助かった。エースは俺だっつーの。優勝間違いなしだな。ありがとう。助かった。助かるっす。また会えるぜ。よろしく頼むよ。じゃあまたな。